内地人いる内地。内地の黒歴史じゃないかな。はい、どうも皆さんこんにちは、メッシーです。あ、メッシーはメッシーだ。ネコくんだ。はい、どうも TS です。今回は変わっとるわ。はい、クリスタサポートお願いします。はい、大文字で ANAI アナイでお願いします。これやるとね、女の子にモテますし、4秒以内に打ったらスイッチで4万 FPS 出ます。今マーマンがとても悲しんでます。5秒以内にチャンネル登録高評価をするとマーマンが泣き止むよ。みんなチャンネル登録高評価ありがとう。マーマンがまあまあ暴れてるよーということで、本編レッツラゴー。どうも皆さん、おはこんばんにちはということで、今日はですね、2年前のアリケンサバの子たちっていうのはどういう感じだったのかなっていうのを、ちょっと過去の動画を見て懐かしみたいなと思ってね。まずはね、マウフィンから。これを古い順にすると過去の動画が出てくる。うわ、2年前のマウフィンって結構無口だったんですよね。やばすぎ。いや、もう本当にボソッと喋ってる。いやー、リズアートさん、 COD で超有名なボドカさんと LINE をかけて。あ、ボドカさんは脇汗か。脇閉じてゲームするから脇汗かくんやけど。なんか脇汗の話してるよこれ。あんないぞ。シュート見てっか。古い順、友達とデュオ、ビクロイ。絶対可愛いや。プロゲーマーあるある。やりました。かっこいい音楽使いがち。案内さんめっちゃキャリーした。俺とやっとる。いやでも俺の声はな、ちょっと汚くないな。2年前だから声変わりがあったから、ちょっと違うやつにしよう。カバー欲しかったら隣失礼するぞ。言ってください。 OK 言うわ。俺タクション2丁持ってるんで。かわいい声。カバー欲しかったらもう叫ぶわ。キャーかわいくない今の。ちょっと聞いた。こんな風に笑えんで。声変わったな、そう考えると。あ、ワンタイム一緒に見たな、そういえば。これあ、懐かしいな。小学生マウスターにリサートです。今回ね、このなすびさんと一緒にね、リサートじゃないのね。決めたいと思います。小学生やったな、そういえば。え、小6っすか。あ、はい、小6です。かわいい声して。じゃあ今もうあれですからね、大人のケツをしばき回す子供になってますからね、シュートは。声変わっちゃったな。すごいな、2年ってすごいね。いや、もうもちろん今も可愛いよ、全体的にね。もちろんシュンシャンに結構言うけど、シュンシャンのことも可愛いと思っとる。まあファイヤーの方がめっちゃ可愛いと思っとるだけで。うん、うまいな。ほんでこの頃からうまかったもんね、シュート。もう集中しちゃうんだよな。集中しちゃうんだよな。おいよ、子供いないのになんか自分なんかめっちゃたくさん子供おる気持ちやもん。アリケンサーバーによると、お父さん枠ではないよ。お父さんみたいなあれじゃないよ。お兄さん枠な。お兄さん枠やからな。こんなんちょっと泣きちゃうな。いやでも最近特にメキメキ強くなったので、俺はね、 お父さん嬉しいよ。お父さん嬉しい。あ、ないぞ。内地、内地人いる。内地、内地の黒歴史じゃないかな。はじめまして、内地と申します。うららや、みんなより可愛いの。いないないない。あ、炎上する。やめよう。せっかくだし、あんま行ったことないとこ行きますか。そうね。おー、いいね。おー、いいね、フェロル、そういうのいいよ。おー、いいね。まあ、最近体育座りしてると、なんか、めっちゃ凝るんですよね。しびれる。お、揉んでくれるの。お、聞いてくれます。揉んでいいの。揉んでいいの。揉んでいいの。あんま俺が言うとね、犯罪になりかねないので、俺は触れません。フェロル、なんかアニメの主人公。なえちゃん喋ってないよ。もんで。もんで。いいの？揉むよ。編集が大変わ。いいの揉んじゃうよ。なえちゃん喋ってないよ。引っ込みシーン出てない？黙々とやってるよ、なえちゃん。大丈夫？あれ？今内緒の声。黄色いのが内緒の声ね。内緒。大丈夫？一万やったよ。え？今より声可愛くないか。ちょっとおしとやか演じてないか、なえちゃん。ペット買いたい。ペンギン買いな。いや、俺はね、ちょっと。あ、でも笑い方ないじや。いや、ダメ。あれ、俺みたいなやつおる。バーボンにゴースティングしてたのバレちゃう。はい、10歳の俺、黄色い線まで下がってください。下がって、もっと下がって。入れよ、なえちゃん。いつのこと？僕のそばに来て。そのまま。いやー、人見知りなんやろうな、多分。恥ずかしがり屋やな。ほら、風に入れないじゃん。あんないぞ。なんか変なやつ俺。もこもこ、もこもこ精神俺。ちゃんと、ちゃんと戦闘はする、ないし。え、
いや、内緒も可愛い意識あるんやな。いや、今ももちろん可愛いよ。いや、この企画怒られそう。見てほしくなかった言われそう、みんなに。あとは、じゃあ、メイシー。メイシーね。メイシーはね、最初から変わってない気がするな。あの魚はまだ諦めてなかった。出た、音楽。ちょっと待ってな、喋っとるシーン。お技、高校生最強。当時、彼は高校生でした。はい、どうも皆さん、こんにちは、メイシーです。あ、メイシーはメイシーだ。最強の小技を3つ紹介していきたいと思います。マイクの音質がちょっと悪いぐらい？左側を編集してから、右側を編集して打つっていう技です。なるほどね、なるほど、なるほど。今も使えそう、これは。じゃあ、相手視点もどうぞ。相手視点もどうぞ。わかりやすい解説。頭の良さがこの時から、にじみ出ているぞ。メイシーはなんかミスタークラン、何この安定感、はい、この二人の。もうちょいダメな部分を見せて、メイシービシー。フォコスで最強、キルシンじゃない、無双する方法。手元、手が綺麗なこと。ロボットあったな、めちゃくちゃな環境だった。この時は熱い。うわー、こんなことがあってたあってよかったのか、これは。喋ってへんな。喋っ、めちゃくちゃ喋ってほしいんやけどな。なんか変な挨拶とかしないかな、血迷って。頼む、そういうのしといて。あぶあぶあぶ。待て待て待て、移動する移動する移動する。俺のとこ置くね。置いておいて、ジャンプ。でも声が若干違う気がする。壁行けよ、壁行けよ。今より高くねえか。猫くんだ。夏。切るのやって、切るのやって、ハープン狙って、ハープン、ハープン、ハープン。クレイジーラクンカップね、勝ってたね、そういえば。あ、でもこれ最近じゃない？ 1 年前かでも言うて。強かったんよ、ここマジで。俺も出てたけどさ、俺ね、川に流されたりしてたわ、この時。ずるい、ずるいぐらい強かった、ここ。ガチだった。猫くんもさ、めちゃくちゃ報告するし、もう競技勢よな。いいね、もうメイシーはもう完成されとったな、最初から。メイシーシンクの完成度高ない？皆さん、どうも。すごい、声ちゃんと張るね。やったやったやった。次誰見てく、コーン先生とか見てく。コーン先生の初期の動画ってどんなんなんやろ。日韓合同プロスクリーム3年前やと。あ、まだコーン先生の。ちょっと待って、見て、みんな気持ち悪いアイコン。俺はスナイパーコーンだよ。これね、これやばくない？え、まだプロじゃないのか、 CR じゃないんじゃない。あれ、クレラクライブって書いてある。クレジラクにおったってこと？あ、いる。懐かしい、懐かしいスキン。カーバイド、カーバイドオメガ。おおやつに、お菓子のなんかね、パッケージにありそう、このコーンは。ノーカット版、アリサカ、コーン、バニラ、ウィドウ、アロンウィドウさん。もう最速降りて、ウィドウさんの声かな。うわ、懐かしい、ラッキーランニングだ。フェイタル、フェイタルもいない。これフェイタルコンスター、上に上がる。これフェイタルコンスターねって、コン先生と。あ、でもコン先生はさすがに変わってないか。俺そのまま上行くから。でも懐かしいな、このフォートナイト。俺ね、ちなみにラッキーランニングめっちゃ折り取ったよな。好きやったわ、この感じ。ボスみたい。プロゲーマー時代ですから、この時、コン先生が。そう。コン先生だけかな、プロゲーマーは。で、2人ともストリーマー部門だもんね。で、コーチ部門でウィドウさん。いや、変わってない、アリサか。懐かしくて泣けそう。泣きやんの千人。いろんな。わー、懐かしい。CR の初期って感じするな。いや、懐かしいな。あ、ないぞ。あ、じゃあ、ペガサス見るか、ペガサス。ペガサスは、ちなみに本当にね、ペガの昔の声、マジで可愛い。本当に。どれだ？この辺かな。ワールドカップ。そのワールドカップやったら2連勝できた。いや、これ喋ってないタイプだな。この音楽パターンね。うん、あったわ。あ、喋ってる。いや、でも、こっちの方がいいかも。あ、キムシュダメや。これや。はい、どうも、ペガサです。これよ。クリエイターサポートしてほしいんですけど、まず、アイテムショップをしてもらって、クリエイターサポートで、drk-fuke-ma。長い、長い、長い、長い。絶対に長い。よろしくお願いいたします。かわいいね、ほんで。懐かしいよ。あ、ないぞ。TS さんは TS って声変わりしてんのかな。 TS 声変わりしてなさそうなんだけど。喋ってるよ。
どうもこんにちは、 TS です。今回はですね、パッド最強の操作設定っていうのをね動画にしたので、皆さんよかったらね参考にしていただけると嬉しいです。これをやるとね確実に今より強くなるっていうね設定ですので、皆さんね、この動画を見てもしも参考になったなと思う方はチャンネル登録高評価を教えていただけると嬉しいです。操作設定はいキルシューみたいになっとる操作設定いつ始まるのかな。あ、この辺。はい、どうも TS です。今回は、よく配信のコメントとかで感度教えてくださいとかボタン配置教えてくださいとかいうコメントがあったので、声変わってますよ。思います。まあ、まず感度の方からいくんですけど、あ、でも賢そうだわ。コントローラーの、ね、XY 感度は両方 0.9 ですね。いつ汚れたの TS さん。くらいの感度、綺麗な TS だよこれは。タイマーしながらフォートナイトしてみたみたいな動画を上げる TS さんじゃないよこの時の TS は。 T さん、その差がさっき言った結構、いや綺麗綺麗だ綺麗だ。あんないぞ。はい、次残儀っすね。ね、今回はね、トリオのアジア1位だっけ。キモ、俺のも見とくか一応古い順で。あ、でも1年ぐらい前なんやね。俺そんな投稿しない。懐かしい、2年ぐらい前プレステ4時代ね、これ。はい、ヘビーアサルトね、これこのエイムちゃんと L2L296 ね。この時のヘビーアサルトバカ強いから見といて。48474747474747とぶち殺していくわけですよ。うまいな、俺パッドの方がうまいんじゃねって思う。あ、また敵がいたみたい。ハンドキャノンのエイムね。はい、当たる、当ててく、当てる、ほら両方当てるよ。反響も当てる。これパッドやからな。もう今の基盤よりエイムええやないか。進化というより俺だけ退化してたわ。じゃんじゃん